すまない。離婚してほしい。え？いきなり突きつけられた離婚届。私は理解が追いつかなかった。どうしてこのタイミングで離婚？私と夫が結婚したのは21年前のことだ。その間には本当にいろんなことがあった。数えきれないほど喧嘩もしたし、楽しい思い出もある。息子が生まれてからは、私はもちろん息子第一となったけど、親として夫も一緒に息子の成長を見守ってきたと思っている。だから夫婦という関係だけではなく、家族であり、いろいろな時期を乗り越えてきた戦友だと感じていたほどだ。息子は反抗期の時はなかなか手がつけられないほど暴れたりしたこともあったので、私も夫も手を焼いていた。そんな息子もすっかりいい子になり、今は勉強を頑張って春から大学生だ。もうすぐ子育てが終わり、また第二の夫婦の生活が始まるとしみじみ思っていたところに、いきなりの離婚宣言。私は本当に意味がわからなかった。どうして？本当にすまない。好きな人ができた。彼女も俺のことを愛してくれている。え？一体どんな女だ？同僚とか？それに子供も生まれるんだ。え？子供？相手は私の同世代ではないのか？妊娠してるってこと？一体相手はいくつなの？今彼女は24歳だ。私はびっくりして椅子から転げ落ちそうになった。だって夫はもうすぐ50歳だ。約25歳差の恋愛なんてありえないと思っていた。しかしよくよくと話を聞いていると、なんとなく実態がつかめてきた。相手の女性はカナといって、夜の仕事をしているらしい。カナは俺のことを今まで出会ってきた男の中で一番だと言ってくれてるんだ。一番って、多分お金のことじゃないのかな。夫は現在大手企業で部長をしている。そのため収入はかなりいい。第一、夫は少しハゲてきてるし、お腹も出てて、見た目はお世辞にもかっこいいとは言えない状態だ。おじさんの中でも正直不潔な方だと思うし、こんな人が若い女性からモテるとは思えない。あなた騙されてるんじゃないの？純粋にそう思って出た言葉だった。すると夫は目を見開いて怒った。何を言ってるんだ。俺たちは真剣に愛し合ってるんだ。お前にはわからないんだ。呆れた。恋は盲目とは言うけれど、こんないい年したおっさんが若い女におだてられて熱を上げるなんて恥ずかしい。しかし相手の女性を妊娠させた以上、もう夫と夫婦生活を続けるのは無理だ。わかったわ。離婚しましょう。そうか。物分かりが早くて助かるよ。でもちゃんともらえるものはもらえますからね。ああ、構わないよ。俺の責任だ。お金はちゃんと払って、俺はカナと新しい生活を始めるんだ。ああ、視野がとても狭くなっちゃってる。後で大変なことになっても知らないけど。ところで、タカシのことはどうするのよ。タカシにはすでにこの話をしている。あいつは俺たちとこの家で同居することに賛成している。え？そうなの？私は驚いた。タカシはとても硬派で、不倫とかなんて許さないタイプの人間だ。だからこんな父親いらないって怒って、真っ先に家を出ていくと思っていた。それに多分キャバ嬢ということは見た目も派手だろう。そういうタイプの女をタカシは大嫌いだったから、余計に同居するとタカシがあっさり言ったことが不思議だった。そして私たちの家の問題はもう一つあった。それは義母の存在だ。義母は義父を亡くしてから
私たちの家に来て同居している。義母は一般的な嫁姑問題の範疇だが、嫌味やら文句やらを私に浴びせてきていた。もう何年も同居しているので、私はさすがに慣れているのだが、果たして義母はいきなりそんな若い女が家に転がり込んでくることを許可するのだろうか。ああ、そうそう、母さんも再婚のことは承諾してるから。え、あ、そうなの。なんだ、意外だな。全部があっさり進んでいて、まるで私はこの男と別れるべきと言われているかのような流れだ。この年で独り身になるのはちょっと怖かったが、こんなにもスムーズにことが進んでいるのなら、さっさと離婚した方がいいだろう。こうして私は離婚届にサインをし、慰謝料と財産分与合わせて2000万円をもらうことで話がついた。しかし、このまま不倫相手の顔を一度も見ずに家を去るのは尺に触る。だってこれでも21年も連れ添ってきたんだから。そう夫に告げると、夫は分かった、二人で会う機会をセッティングするからと言ってくれた。そして後日、私が直接不倫相手に離婚届を渡すということで喫茶店で話すことになった。夫から LINE で送られてきた住所の喫茶店に行って待っていると、もしかして前の奥さんですかと甲高い声が耳に入った。パッと顔を上げると、そこには金髪の巻き巻き髪に胸元の空いた服、超ミニスカ姿の派手な化粧をした女性の姿が。この時点でこの女が夫の金が目当てだということは確信犯だった。意外と奥さん見た目が若いんですね。ああ、どうも。ダーリンがあいつはもう女として見れないとか言ってたから、もっと老けてて女捨ててる感じだと思ってました。ダーリンって、ていうか結構ズバズバ言ってくるんだな。さすがキャバ嬢、プライドが高くて口が悪い。私は適当に聞き流し離婚届を渡した。はい、これ離婚届ね。ああ、ありがとうございます。じゃあ早速この婚姻届と一緒に出してきますね。すぐそこに役所があるので、ちょっとここで待っててください。そう言って駆け足で喫茶店を出た不倫相手。喫茶店の窓から役所が見えた。なるほど、目の前で出してくるというのを見せようと思ってあえてこの喫茶店を指定してきたのか。すると10分ほどで不倫相手は喫茶店に戻ってきた。出してきましたよ。これで奥さんはダーリンと完全に他人になって、私は晴れて新しい奥さん。嬉しそうに話す不倫相手に私は質問してみた。ねえ、なんで夫が良かったの？あなたとは親子くらい年が離れてるし、正直妻だった私が言うのもなんだけど、見た目とかもう魅力的じゃないでしょ。すると不倫相手はニヤッと笑いながら語り始めた。まあもう結婚までこぎつけたから話してもいいか。そんなのお金目当てに決まってるじゃないですか。だってあの人は収入もかなりあって、住んでるマンションだって都内のいいマンションじゃない。私、玉の腰に乗るのが夢だったんで、これでやっとセレブの仲間入りって感じ？やっぱりそうだったのか。でも妊娠したんでしょ？子供育てるのは大変よ。ああ、あれ嘘ですよ。え？だって妊娠したって言ったら、絶対奥さんと別れて私を選んでくれるって思ってたから。子育てなんて絶対したくないし、ピル飲んでるから子供は生まれないんですよ。それに可愛い息子さんいるし。え？たかしと会ったの？何回か会ってますよ。たかしくんも私のこと気に入ってくれてるみたいですよ。なるほど、そういうことか。お金は夫から、体は息子からという感じか。どこまでもしたたかな女だ。
でもあのたかしがこんな女を気に入るはずはないんだけどな。すると不倫女は勝ち誇った顔をしながら私を見てこう言った。でも奥さんももったいないですよね。あんな有料物件みすみす手放すなんて。私だったら絶対別れないのに。ん？もしかして。私はここである違和感に気づいた。この不倫相手はもしかして義母と同居することになるなんて知らないんじゃないのか。そこで私は義母についての話をし始めた。まあ私はお母さんの介護つらかったし、やっと解放されるという感じの方が強いかな。え？介護？やっぱり聞いてなかったんだな。そうよ、夫から聞いてなかったの？そんなの聞いてない。でも老人ホームとかに入れればいいだけだし。ああ、それは無理だと思うわ。夫はお母さんのこと大好きで、俺が一生面倒を見るって言ってたし。でも古い昭和のタイプの男だから、介護は嫁がやるものだって思ってるみたいよ。それに万が一介護施設に入れるとしても、夫のことだからものすごい高いところに入れるって言って、きっと数千万はかかると思うわ。それにお母さん、最近は認知症の症状が出てるから荒っぽくて大変なのよ。そんな。まあせいぜい介護生活頑張ってね。あ、そうそう、それともう一つ、息子のたかしのことだけどね、少し前まで手を挙げてくるほど暴力的で、ちょっと手がつけられなかったほどなのよね。もしかしたらまたその時のようなことが起こるかもしれないけど、その時はよろしくね。みるみる顔が青ざめていく不倫相手。それじゃあ、夢のセレブ生活だっけ？楽しんでね。そう言って私は不倫相手を置いて喫茶店を出た。ちなみに息子が暴力的だったというのは結構脚色して話したことだ。実際は頭ごなしに何でも否定して怒鳴りつける夫に反抗して、一度だけつかみ合いの喧嘩になったことがあるだけだ。もちろん私に対して手を挙げたことなど一度もない。だがこれから同居する不倫相手に恐怖を植え付けるのには効果的だろう。喫茶店を出てから私は息子に電話した。どうして同居を許可したのか知りたかったのだ。ああ、あいつ腹立つ顔してるからさ、母さんの代わりに懲らしめてやろうと思って。めちゃくちゃ厳しく接するつもりだよ。なるほど、そういうことか。さすが私の息子だ。その後、私は元夫と不倫相手からもらった慰謝料などのおかげで、実家をリフォームすることができた。これで私の老後は家がある状態だし、高齢の両親もバリアフリーだから住みやすくなる。それにこれで息子がいつでも私たちの元に来れる。それからあっという間に1年が経ち、ある日元夫からいきなり連絡が来た。元気か？何の用かしら。すまなかった、俺が間違っていた。元夫の話によると、あの不倫相手は半年ほどで早々に家を飛び出していったらしい。息子がいつも怖い態度をとったり、義母が認知症のせいで暴力的になって、不倫相手に対してしょっちゅう物を投げてくることに身の危険を感じたんだとか。その後、元夫は仕事をしながら介護をしなければいけなくなったらしいのだが、全くやってこなかった夫にできるわけもなく、家はゴミだらけ、義母は気候やおもらしなどをしょっちゅうして、精神はどんどん疲弊していったとのこと。現在は義母を介護施設に入れたらしいのだが、そこでも幾度となく問題を起こすため、定期的に介護施設を変えざるを得なく、その度に余計なお金がかかっているとのこと。ちなみに息子は不倫相手を追い出したことで、もうこの家にいる意味はないと思ったらしく、部屋を借りて一人暮らしを始めたんだとか。元夫は誰にも頼ることができず、
仕事の精度もだんだん落ちてきて、左遷されることが決まってしまったとのこと。まあ、すべて元夫の自業自得だ。私は、もう私は関係ないから、と言って電話を切り、着信拒否をした。現在、元夫がどうしているか知らないが、見た目が醜いおっさんで、介護が必要な義母を抱えて、さらに研究された状態とあっては、新しい女性に出会うことも不可能だろう。その後、月日が流れ、息子は社会人になり、数年後に結婚し、子供も生まれた。息子の奥さんもとてもいい人で、私が今住んでいるリフォームした実家に、近々息子一家が引っ越してきて、同居することになっている。これから大好きな息子夫婦と孫と一緒に暮らせると思うと、楽しみで仕方ない。最後までご視聴ありがとうございます。もしよかったらチャンネル登録よろしくお願いいたします。では次の動画でお会いしましょう。